たわけ。持ってきてよ。なんで？よし、肉焼く？肉の味付けどうすんだっけ？塩コショウでいいよ。あ、ニンニクスライスしたら。おやばいやばい。まあ、火がなくなってる。一かけらで足りそう？どう？ニンニク。二かけいらん？乾杯する。取ってるから。最後にもう一つよっ。真ん中ぐらい、あれに入るぐらい。楽しいな。切れる？研いでから一度も使ったことがない。目にくるなこれ。沸いてるわ、十分。あ、十分沸いてるよ。これ一応つけとけばいいんじゃない？こうして。うまいんじゃない？そっちの油の方からいく。まあいいけど。これいく。そうだ。閉めるよ。仕上げでいいの？うん。やべ。薪を組まらないと。うん。最初はやっぱりあれかな。あ、ちょっと火力がなくなってきた。うん。わあ、焼けてる半分。焼きすぎたかな。肉も開けるよ。わあ、焼けてるよ。塩コショウ振ったのこれ。両面。うまい、無洗米。カレーが入りゃわからんわ。うまいね。うまいよ。あれ、さじ、フォークさじ。あ、箸でいいや。綺麗だね。わあ、めっちゃ綺麗なお肉。わあ。ビール。
これやばい。かっ。やべえぞこれ。やっぱ高い肉だけある。黒毛和牛だもん。絶対いい。ステーキや。うまっ。やばいね。これはたまにはいいな、油肉も。うん。うまっ。いただきます。うまい。鉄板いいかも。でもこういう感じのことさ、スパイスになるっていうのがわかるよ。うん、やっぱりこう昔の人みたいにこう火を起こしたり、やっぱ電化製品とは違うこのねものでスパイスになるわけ。開けてみる。ああもう十分だ。よし、はい。まあどうぞ。まだピンクだね。薪が消えないようにしよし。もうめっちゃ切れるじゃんね。まあ、この肉があれなんだけど切り方が汚いから。お、ピンク色だまだ。よかよか。まだピンクっぽいけど大丈夫。まあ好みでいいんだ。いや贅沢ですな。ね、いただきます。ニンニクめっちゃ効いてる。あーやべ、プルンプルン。超ピンクだ。チョコレートを温めて。まあ今やけどしないぐらい。一気に燃えたね。風が入った。でも調理しながら焚き火ができることは証明なんだな。もう開けていいかい。うん、飲むよ。おー、来た。ほら。ピ
グリルに変わる。うわー、ジュクジュクしてる。あ、これでいいけど。あー、ちょっうわー、ジュクジュクしてる。あちし、さすがにあちかった。ジェラとかしなくてよかった。ああ、下切るわ。そのままタンも焼いてしまう。わーい、チョコバナナです。チョコバナナ食べながらコーヒーじゃなくてよかったの。うまっ、めっちゃうまい。背中にカメムシ乗ってるよ。何このうまさ。アップルパイもだけどやっぱ温めるとうまいな。じゃあ片付けしながらコーヒー待ちするか。うん、そうなんだ。焼き色ついたな、初めて。これスノーピークだよな。よし、行こ燃やすもんないので。いや、いいなこの焚き火台。ああ、炭だけで沸くもんだね。スノーピークのこれも焼き入れすんだよな、チタンだから。